とりあえず共通点がめっちゃ多いんですよね。英語で歌ってるのもそうだし、まあ、同い年っていうのもそうだし、なんかこうなんかすごい同じシンパシーを感じるんですよ、共通点以外にも。全体的なビジョンっていうか、こうすごい具体的じゃないんですけど、すげえ抽象的なんですけど、やってるジャンルは違えど、なんかこうやりたいことが同じというか、別にそれは英語で書きたいっていう具体的なことだけじゃなくて、世界に向けて自分が何ができるのかとか、なんかその自分が音楽をやってる理由だったり、だからなんかすごい抽象的で具体的にバッて言えないのが悔しいんですけど、なんかそういう見てる先っていうか、このままやってることが違うと最終地点が同じなんだろうなというふうに感じてます。まあ、なんか本当に多分たくさん共通点があると思うんですけど、その中の一つとしては、まあ、どっちもバックグラウンドで日本で、まあ、生まれてないところとか、こうなんかどっかこう、まあ、私であったらオーストラリアで生まれて、で小さい時に日本に来たんですけど、まあ、彼もアメリカで生まれてっていうので、なんか多分自分の中にその2つのカルチャーをどっちも持ってる部分があって、でそれをなんか曲でも感じるし、なんか自分の曲とそこになんかシンパシーを感じるなっていうのはあります。アフターテイストはリジェさはいんから見てどんな一曲になりましたか？そうですね、なんかこの曲本当になんか私とロバートの今の感情みたいなのがすごいこう反映されてる曲だと思うんですけど、いっぱいプレッシャーを感じたりとか、なんかこうデビューしたてでお互いなんか感じてたものがすごい似てる部分があって、でそこについて書いた曲なんですけど。すごい2人の等身大な気はすごいします。なんかそれこそ1日目セッション入った時もそうだし、例えばこうお互いいろんな、まあ、共通点があるってさっき言ったような話の中で、やっぱりいろんなことを考えすぎちゃったりとか、いろんなことにセンシティブだったりとか、なんかそういう部分ですごいなんだろう、話が盛り上がったみたいな部分もあって、だからなんかそのお互い話していくうちになんか歌詞が見えてったっていう感じなんですよ。こういう方向性にしようみたいな。だからなんかそこがすごいなんか無理やりこのテーマで書こうっていうよりかは、それこそ自然に生まれたその場の種をこう拾ってった感じなので、その時のなんか衝動っていうか、すごいお互いの等身大の気持ちが最後フィニッシュするまで書けたなと思います、全部で。まあ、なんかバースの部分では結構こうちょっとコミカルな感じで、少し皮肉っぽい言い方でこう自分の今の不満とか、まあなんか不安だったりそういうのを歌ってるんですけど、シャンペーンプロブレムっていう言葉を使うんですけど、それがなんかちょっと贅沢な悩みみたいな意味を持ってて、でこうなんだろう、周りから見たらそれって贅沢な悩みなんじゃないのとか、自分でもきっとそう思ってるところがあると思うんですけど、でそれをについてこう話してて、でこうサビに入った時に「Come and break me I'm too broken to be saved」っていう、もうかかってこいみたいな、もう失うものがないって言ったらあれですけど、ちょっともう壊れ過ぎてしまってるから、もうこれ以上私のことを壊すことができないっていう、こうなんかちょっと絶望みたいな部分に入るんですけど、こっからラスサビでなんかこう行かないでそばにいてみたいな日本語が入ってきて、でそこでなんだろう、この一曲の中で本当はこう弱みを出したいけど出せない自分みたいな、ちょっと強がってしまうみたいな、そのなんか感情の変化みたいなのがすごい一曲である曲なので、めちゃくちゃ今の自分の気持ちにすごいリアルな曲だなって思います。やっぱりお互いまだ活動が短いとはいえ1年間やってきていろんなことを吸収したと思うんですよね。でステージに立った時のなんだろう、感覚の違いっていうのは最初から今まですごいいろんなのが変わってってると思うんですけど、まあ、緊張もそうだし、でもなんかそこでこうやっぱり未熟じゃないっていうか、なんだろう、大人っていう言い方が合ってるか分かんないですけど、自分がこう成長してきたものをこう見せる場としてステージに立ったとしても、終わった後はやっぱりこうアフターテイストってなんか後味って意味なんですけど、そこの後味っていうか余韻に浸れない
なんかそこのジレンマだったり自分の悔しさみたいなのがすごい共通してたと思います。最初はまあ単純に音のクオリティが上がったっていうのももちろんそうなんですけど、それ以上になんか多分お互いのなんか書きたいことだったりその感情的な部分っていうのをキャッチするのがすごくうまい方だったんですよ。だからそれをこう拡大っていうか増大させて最終的なプロダクションをこう締めるっていう作業がすごく高くんじゃないとできないなと思いました。だからその2人のやりたいことをしっかりキャッチしてそれをこう高くんなりに例えばじゃあ音をブラッシュアップしたりここはこういうトップラインにしたりこういう歌詞を書いたりっていうのをこう手助けしてくれた感じです。すごいなんかサウンド的にも、まあ、こう私にもニューな部分があるしきっと多分彼にもそういう部分がある曲でお互いなんだろうこう今の自分をとかこの曲でを最大に表現した状態があれだったのですごいなんか新しい自分をこう出し合えたんじゃないかなって思います。お疲れです。30分遅れになっちゃった。改善を増やしてみましょう。あ、じゃあ生の変わっちゃった。アフターテイスト披露した時はまあ単純に楽しかったです。あとはなんかやっぱここまですごい結構長い時間作ってたんですよ。最初のデモを作った時から完成するまで期間が空いてたというかだからなんかそれがようやくこう初めてオーディエンスにしっかり届けてリアクションを初めて見れたのでそれがすごい嬉しかったしなんか何よりやっててなんかお互いの正直なことをぶちまけた曲だからすごいやってて気持ちよかったです。まあ今回こうやって一緒にロバートとジョイントでやるってなった時にこうなんか自分の要素もこう見せながらこうやって一緒に主催していくっていうその部分も考えてやったのでなんかそれがすごい自分にとってニューでもあったしなんかすごいそうですねそれが一番こう一緒にやっていこうっていうエネルギーを感じれたのがすごい良かったです。個人的には何が起こるか全然分かんなかったしなんかそれぞれのショーで違うものがやっぱあるだろうなっていうことは分かってたんですけどなんかその上でなんか新しいものを見た感はすごいあります。自分の今までやってきたライブよりすごいニューだったんですよね。なんか自分のツアーっていうのもそうだしそこに来るお客さんがすごいこうそれこそさっき言ってたお互いのシンパシーを感じてくれてるんだろうなっていうのがすごい分かったのでなんかそこのお客さんとの通じ方みたいなのがやっぱりイベントとかよりすごく大きかったしでワンマンとかと違うのはやっぱりこのリジェと俺の共通点っていうものが分かりやすく出た中でそれをこう感じてくれてるんだろうなっていうのがすごく分かったのでそういう部分で今までと感じたことがない感覚でした。I'm so delirious, you're so monotonous. We go around and round and round, kinda hilarious. It's getting way too heavy, don't know if I can carry. Say I'm extraordinary, no need for compliments. The here
ターテイストはギターにすごくこだわりました。なんで、曲を聴いてもらうと分かるんですけど、ギターの音がジャンジャンになってるんですね。でだからギターの曲といっても過言ではないぐらいすごくこだわってて、なんでライブを見てもらうと分かるんですけど、ギターを2人とも持ってたりとか、あとジャケ写でも2人がギター持ってたり、なんかすごくギターっていうものに焦点を置いてもらうとより良さがバッて出てくるんじゃないかなと思います。